交通で街を元気にする、どうやるのか。でその一つのポイントになるのは、街に人の滞留を作り出すということです。滞留という言葉、理科得意な人いるかもしれませんけども、小学校の時に水の温まり方として勉強したと思います。例えばこんな実験やったかもしれない。こういう形でビーカーを下から加熱すると、中に入れた玉が元気に動き出す。なぜ玉が動くのか。理科の時にはこういうふうに教わったはずです。下と上で水の温度差ができるということ。そして重力があるから上に水が温まる。その代わりに周りの水が下の方に下がってくる。そして熱源がある。この熱源、温度差、重力、この3つの要素が成り立っているからこそ、水が対流を起こして温まるんです。でも今日の話は街づくりの話ですから、ここの玉の人だと思ってください。じゃあ人の動きをどう作り出すことができるのか。まず一つ、温度差の代わりになるのは地域ごとの魅力差。街は街の魅力、そして住んでいるところ、そして中山間地域、それぞれ違う魅力があるよね。そういう地域ごとの魅力差があること、そしてそれを支える重力、なくてはならないものというのが交通、特に私は公共交通だというふうに思っています。そしてその街づくりのきっかけになる熱源の代わりになってくるのは、ここに書いてある街づくりということになるわけです。この2枚の写真、ある地方都市の現在の様子です。左側に写っているのが本来街中と言われていた場所、右側に写っているのは郊外ということです。昔は街中、すごくにぎわいがあった。でも見る限りお店はそんなにない。一方で昔は田園地帯、豊かな風景だった郊外というところにたくさんのお店というものがある。地域間の魅力というものが小さい、温度差が小さいということだから、人の滞留というのも生まれにくいわけです。最近はこんなことも分かってきました。街の魅力と公共交通っていうのは実は密接に関わってるんです。今ご覧いただいた写真の街あるわけですけれども、大型小売店ができた。でも街全体の年間の販売額というものは上昇していた。だけども1990年代にこの街ではバス交通がなくなる。でそれによってどんどんと売り上げが下がっていく。鶏が先か卵が先かという話がある。因果関係っていうのはまだよくわからない。だけれども街と公共交通というところには密接な相関関係があるということが最近の研究で分かってきています。すでに海外ではこういう形で公共交通というものを街づくりの装置として考えるという、そういう文化が浸透しだしてきています。でもまだ日本にはそんなに多くない。しかもこの東北の地ではここに書いてあるような路面電車なんていうものは存在をしていない。じゃあ今ある鉄道あるいはバスというものを使ってどういう街づくりができるのか、それが私の研究テーマです。